近くは見にくいなっていう方は、もしかしたらまあ老眼かもしれません。あなたの目の主治医、眼科医の大原千佳です。今日は近くの視力ってどうやって測ってるのをお伝えします。よくね、皆さんが視力検査をするのは遠くの視力だと思うんですけれども、実は近くの視力っていうのも測れるんです。で、それはどうやって測っているかというと、こういうような50センチ、40センチとか30センチとか、その距離に合わせたこういう指標があるんですね。これに紐がついていて、こうやってね、この距離が50センチですっていうのが分かるので、こうやってこう持ってもらって、目とこの板の距離を50センチ合わせて上から順に読んでいってもらいます。ここがですね、ものすごいちっちゃいんですけど、一応これが 1.0 の場所まで読めたら、まあ、近くの視力はちゃんと 1.0 見えますねってなります。で、45歳ぐらいから、まあ、大体40代からですね、老眼が始まってくると近くが見えなくなってきます。で、こういう視力表を使って視力が 1.0 出ない場合は、まあ、メガネをおすすめして、それに合わせたメガネを作っていくようにします。近頃近くが見にくいなっていう方は、もしかしたらまあ老眼かもしれませんし、もしかしたら目の病気があるのかもしれませんので、近くが見えにくいなと思ったら、ぜひ眼科を受診して目の病気がないかを見て、近くの視力を測って大丈夫かを見てもらってくださいね。あなたの目の主治医、眼科医の大原千佳でした。実は本を2冊出しています。目を良くしたいならズボラがちょうどいい、目を5秒閉じれば自律神経が整う、ぜひ読んでみてください。